5のファントムペインという大きな、メタルギアがあって、でグランドゼロズはその第、プロローグのショーの名前になります。で、それ以降の1章から始まる本編というのは非常に広大な、オープンワールドなんで、メタルギアのユーザーがいきなりそこに行くよりもワンクッションを置く、まあ、一種の、オープンワールドになったメタルギアソリッドがどういう形であるかっていうのをコンパクトなっているのがそのプロローグである、グランドゼルズになります。Kept you waiting, huh? まあこれまでのメタルギアっていうのはどっちかというとまあリニアなゲームで、プレイヤーがこういう順序で行ってもらってその前方に敵を配置してたんですけども、オープンワールドにすると、それこそ水平方向じゃなくて下とか上から360度から見られている敵兵で、それでやるとどこから自分が 誰に見つかったかわからないような状況が結構な頻度で、そういう状況があったので、まず誰にどこで誰に見つかったかっていうのを、まあ、プレイヤーに教えてあげたいというのがあって、でそれを、まあ、潜入モードの時はワンチャンスということでハイスピードになって、その時に、その見つかった兵士を、一定時間以内に対処すると、まあ、見つかったことにならないっていう、そういうルールを、だからそのあれだけを見ると簡単には見えますけど、実際にゲームプレイしてみるとそうではないと思います。大丈夫か？あんまり、前作作ったのでそれで反省して今度はこうしようっていうのは、まあ、そういう作り方は全然してなくて、もう一度、その時点で自分がやりたいことを入れていってるだけなんですけどね。というかその4の時はもうテクノロジー的に結構きつかったので、で、まあ、マルチジェネレーションでいけるようなエンジンを作ろうということでホックスエンジンを作りました。でその時一番やっぱオープンワールドっていうのを目指したかったので、そのためにエンジンも作って、で今回は、グランドゼルズは結構小さいところですけども、26年ぐらい前に本当にやりたかったメタルギアっていうのは、雨が降ってる中スネークが潜入してサーチライトがガーッと当たると影がグッと伸びるっていう、それを、まあ、26年前にテクノロジー的にできなかったことを、まあ、今回メタルギアソリッド5を作っているというところなので、いわゆるコンソールだけの今プレゼンテーションしかしてませんけど、本当のメタルギアソリッド5っていうのはそこだけではないです。今の時点というか、まあ、永遠に制限はあると思うので、当然そのテクノロジーが上がって、それでもできないことは残りますし、逆に言うといろんなことができるようになって、それを全部作り込むっていうのも不可能なんで、必ず何かを選択しないと5年後6年後の未来に非常に今は、近い状況になっています。 Now go! Let the legend come back to life! とですね毎回今作ってるのが最後になるかもしれないという思いで作ってますので、MGS3 を作った時はもちろん、こんなにネイキッドスネークを続けるなんては考えてなかったですけども、ネイキッドスネークを生み出してから、まあ、ソリッドスネークもありますけど、やっぱりその人間味があるっていうことではネイキッドスネークの方が感情豊かですし、怒ったり笑ったり泣いたりしますので、まあ、プレイヤーとのその強調というか、そういうのもすごくキャラクター的には近いと思いますので、まあ、ソリッドスネークというよりもネイキッドスネークをまあ好んで、物語を作っているっていう感じです。